てか、あんたはさ、誰かに恋したりしないの？ん？ずっと不思議だったの。なんか妙に執着がないっていうか。例えば、誰かの心を独占したいとか、誰かを思いすぎて苦しくなったりとか、そういうこと一切ないわけ？あったよ、昔は。恋愛なんてそういうもんだって思ってたし。でもさ、気づいたんだよね。人の心を独り占めすることなんてできないってことに。私だってされたくないもん。もしね、それが恋愛だって言うんだったら、まあ私には必要ないかな。私恋愛で酔えないたちなんだよ。何それ。お酒が飲めない下戸の人と一緒でさ、飲みすぎたら気持ちも悪くなるし、下手したら死んじゃう。だったら無理して飲まなくてもよくない？シラフでも楽しく生きられるんだったらそれでさ。